これやな。どれが？プールって言ってたのこれや。プールじゃねそれ触って冷たいめっちゃ。冷たいお茶があるらしい。そうつけ。入ってなかった。入ってなかった。じゃあソフトクリーム食べる？ソフトクリームは向こうでもらった方がいいですか？ソフトクリームは向こうでもらった方がいいですか？はーい。こっちだって。最後もらえるよ。ぶどうかな？ぶどう。ちょっと待ってね。はい、お待たせ。ありがとう。はい、じゃあすみません。ありがとうございます。おいしい？行こう行こう行こう。焚き火に行かないの？見てほら、大野川源流の日だ。大野川源流